どうすお疲れ様。1月の初旬から始まりました。だけど行ってよかったですね。しゅうちゃんがやってくれたからね。しゅうちゃんのね、どうも。しゅうちゃんがやってくれたものこと週末ヨーロッパパーティーが何より楽しみだね。やっぱりこうしゅうちゃんのさ、言った通りヨーロッパのビールに湧くんだ。どうですか、やって。まあだから SLJ なんかもまだまだ面白いだろうし、ライトジーン SLJ にこだわる必要はないっていうのかなっていうのも、むしろライトジーン魚はいるんでね。だから何なのかな、季節、これはもう絶対に重要だと思うんだけど、でも何の悪い冬シーズンは SLJ だとかライトジーンとして遊べるし、水温上昇とともに気温とともにどんどん南下して、やっぱり富士草垣っていう風土があるから、これはもう鹿児島といえばなんか大物みたいな、そういうところはビールドじゃなく、本当に面白いビールドだと思うので、今回 SLJ をやりながら筒ともで、まあ俺は精一本入れてたんだけど、塩の代わりでドンと入っちゃったし、その後もパンパス入れずにもう一本行ったから、それはほら残念ながら張り飲みしなかったから、だけどまだまだ面白いんじゃないのかなって思ったら、次に行くとしたらどんな感じですか。来年の話、まあ来年にしても次に行く年休めるとしたら、やっぱり基本的には SLJ とかライトジーニング、ビルド遊びながら、そんで季節の魚に合わせたタックルで攻めるっていう感じ。今回はどうしてもその潮がたるいとか、その青物とか海遊魚系はほとんど姿は見なかったけど、でもいろんなことができるんじゃないのかな。またでも1月いくつだったらね、作戦考えないと、攻める場所とか、同じことをね、やるんだったら。なんかやっぱり潮のぶっつけ、ぶっつけやってみて、反応がたまたま今回、イルカもものすごかったから、ちょっと魚が固まらないっていうのがあったんですよね。クシキノコ、網盛りから、で、まあ、ゼスタの。メンバー、ゼスタファミリーのね、内田君と、まあ、淳二君、沖で行き合ったけど、まあ、釣ってる魚はいい魚釣ってたから、潮次第かなっていう。だから、その潮次第、そこちゃんと読み切ってぶっつけていけば、まだまだいい魚が出るんだろうな。淳二君が美味しかったよ。まあ、ありがとうございます。いい角だったよね。良かったですね。3キロはあるなって感じだったし、あれも反応ぶっつけでポンポンと出たって言ってたからね。だからところどころ塩が切れてて、ところどころ逆に塩がポツラポツラあったから、塩のあるところ狙えばそれなりの魚が反応してるのかなっていう。だからベイトにぶつけてるってことだね。ベイトにぶつけれないとちょっと、まあ、根魚、まあでも根魚は潤沢に豊富だから、それはそれでまあ面白いのかな。でも何でもみんな凪が悪くても鹿児島はほら観光資源があるから、だってほら集合時、はいはい、そのまま世界遺産宣言、はい、島津の判定できたし、桜島もすごい綺麗でしたもんね。ちょうど噴火してたしね。天気の変化もあったし、で次の日はもう早急に五色島、丸一日長考、朝から晩まで行って、結果ね、諸事笠原だとかそこばっかだったけど、でもまあ面白いしできるだろうなっていう雰囲気は面白いと思ったし、で何より五色島上陸してみんなでランチして帰ってきたし、五色島もなんか上陸しただけでなんかいい感じですね。だから五色島ほら1日
次の日は、まあ、大しけでどうにもなんなかったけど、知覧武家屋敷だとかさ、知覧の平和会館だとかで、枕崎まで足伸ばそうと思ったけど、砂風呂まではちょっと時間がなかったので、で、みんなで釣った魚もね、鹿児島テルプスのメンバーだと一緒に歓迎してもらって、新年会はそれぐらいできたし、新年会が目的だったので、ね、伏木野のトド屋でトドちゃんがやってくれました。トドちゃんありがとう、美味しかった。純次君が本気のパティシエポテンシャルを見せてくれて、サプライズがありました。くれたし、魚もくれたし、純次君のおかげでね、まあみんな喜んでたしね、何より前の食ったし、なんだか世界の甲冑工房を竹丸が薩摩仙台なんだよね。すごかったですね、あれ。大変楽しかったですね。そうだ、意外とあれなんか目が楽しいっていうかさ、はい、全く興味のない人はちょっとあれですけどだけどちょっとね、なんかあれ着て釣りやったら面白いなとかさ110万円ですよ、ね、あったかくもないのに、はい、カチャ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 全然、でも面白くていい情報だったんじゃないかな。まあ、てっぺい君はちょっと仕事で不在と体調不良で不在だったのは残念だけど、てっぺい君来年はちゃんと来たよ。でも帰り博多で会えたしね。そうそう。さあ次はどこでしたっけ。来月はいよいよ夜2月の夜中に、はい、まあ間違いなく俺今回は30キロ以上の魚は絶対に 2,3 本取ろうかなって本気で思ってる。久しぶりにね。そうですね、ちょっと本気で勝負できるフィールドなんで、とにかくただ俺もちょっと面白いな。だからそのでかいの池山だからちょっとしげちゃんに落とさせて、はい、俺でその自分で言った釣り方を自分で再現してみたいなと思ってるから、ちょっと自由を打ってみようかなって気持ちもあるんだよね。なるほど。その4号タックルでどこまで通用するかなっていう。割と深いんですよね。深いんでこれ多分4号で大きくんじゃないかなって。それは取れる。だから一つほら自分の中で4号っていうのがさ、4号で取れなかった魚はないから、どうしても潮流次第では3にしちゃう時もあるのかなとか、レンジ次第では3かなとかさ。ちょっと自分3は使わないですけど、まあ、4、5、5も使うかな、今回4で取るのかなと思ったり、ただちょっと、はい、毎年毎年ちょっと新しいことやりたいので、今年はまた新中のジグを作ってですね、また持ち込みたいなと。次回2月の夜中に太郎も、はい、はちょっと今新型のチャフっていうのがあるので、チャフのいくつ？でこのチャフが今420までしかないので、この上500、600、700ぐらいまでをちょっと今日作って、はい、やったろうかなと。ちょっと潮流れちゃう、流れやすいジグでもあるんですけど、平べったいんで、あとでもシルエットでまあまあカバーできると思うし、でもレンジで言って150までやれんからどうだろう。いやできますね。700、600とかあれば多分300m ぐらいまで行くんで、250ぐらいですかね。それ以上になっちゃったら、あとはフレアで、フレアで答え出したいなと。まあ何せ来月ね、はい、一つまたじゃあよろしくお願いします。はい、今回の旅はまだまだ続きますが、はい、最高の旅でした。ちなみに今ここどこですかね。これは淡路島の、はい、日本書紀古事記の第1話にもある淡路島から国海の土地で、イザナギ、イザナミが国を作ったとされるイザナギ神社、宇野古の島神社、ね、ちょっと言うと帰ろうよ、はい、来月また頑張ります。よろしくお願いします。ありがとう、鹿児島。